自分が使ってるドライヤーですね。株式会社ゼンケンというメーカーのようです。電磁場低減ヘアドライヤーですね。はい。これを買ったのが、オーガニック系の商品を売ってるお店で買いました。この色しかなかったんですけど、ちょっと気になったので、その時、衝動買いと言いますかちょっと不思議に思ったんで買ってみました。それをずっと使ってますね。いいのか悪いのか。はい。以上です。